お金というものは稼ぎ方と使い方に分けられます。お金をどのようにして稼ぐのか、そしてその稼いだお金は当然使うために稼いでいます。それはお金というものは何でお金が欲しいかというと、自分が最も欲しいもの、最も大事なものが手に入るためにお金が先に手に入れる、そしてそのお金でその欲しいものを手に入れるということです。故にあなたは最も自分にとって欲しいもの、得たいものを知っておけばお金を無駄遣いしなくなります。お金を最も価値あるものに使えれるようになります。普段から何が一番大事なのかということを考えていたら、お金の使い方が分かってきます。